前回のあらすじ、前々回のブレーキを強化しようとした問題点への対策を考えた、シャーシをワイドにした、重量物をブレーキがあるリアに寄せた、ブレーキ姿勢をワイドにした、ブレーキ時に駆動をカットした、スイッチ不良が頻発した、いい感じのスイッチができた、ブレーキは強くしてもダメだった。ということで今回も JCJC に挑戦します。JCJC の一番の課題はレーンチェンジです。私のマシンの中では LC の壁を床と捉えて低重心化した変調心シャーシが良い結果を出しました。これにギミックを搭載して LC をさらに高速で駆け抜けましょう。LC の壁にローラーを押し当ててマシンを抑える方法が有効です。しかしウェーブセクションは壁の幅が狭くなるのでここを通す必要があります。私は以前にカーブ中でローラー幅が変動する装置を作りました。そして前回は LC 中にブレーキを行う装置です。この2つを合わせます。これで LC 中にローラー幅が変動する装置になります。この装置を変調心シャーシに取り付けます。これが今回の構想です。早速モデリングをします。順番が前後していますが、シャーシのモデリングは前回のマシンより前から着手していたので、シャーシの作りに大きな変更はないです。前回の反省を生かしてスイッチは改良しています。前後の重量バランスを合わせるためにバッテリーとマイコンをリアへ置いています。サーボボックスはシャーシとは別で作ります。あとはいい感じにやります。モデリング完了です。シャーシを印刷しました。糸引きと針を大まかに取ります。ライターで炙って糸引きを丸めます。車軸をわずかに広げます。ハトメを半分差し込みます。接着剤を塗ります。ハトメを差し込みます。シャフトの空転テスト、スルスルグッドです。ターボ用の部品を印刷しました。電装パーツはモーター電極以外シャーシに合わせて作り直しました。スイッチを印刷しました。スイッチの可動側にアルミシールを貼ります。組み立てるとこんな感じです。今回の軸はネジにして分解と組み立てをしやすくしました。アルミテープが2つのネジに接すると通電します。スポンジを貼って誤作動を防いでいます。スイッチの前方にコースの坂が当たってスイッチが動作します。通電チェック、スイッチを押します。通電したので音が鳴りました。すべてのパーツが揃ったので組み立てます。モーターを取り付けます。蓋を取り付けます。固定します。シャフトを差し込みます。スペーサーを差し込みます。クラウンギアを差し込みます。ホイールを取り付けます。グリス塗り塗り、ローラーホイールを取り付けます。固定します。リアローラーステを取り付けます。固定します。リアローラーを取り付けます。固定します。フロントローラーステを取り付けます。スイッチを取り付けます。固定します。接点ネジを取り付けます。固定します。スイッチ可動パーツを取り付けます。長いネジを差し込みます。固定します。電極を固定します。サーボにローラーステを取り付けます。サーボボックスにサーボを入れます。可変ローラーを取り付けます。固定します。マイコンを搭載します。制御用バッテリーを搭載します。駆動用バッテリーを搭載します。ジャンクションピンを取り付けます。サーボケーブルを接続します。スイッチケーブルを接続します。フロントローラーを取り付けます。固定します。できました。変身シャーシ電動ローラーカスタムです。なんか不安になる見た目ですね。重量チェック。99.4g。ギリ100は切りました。動作チェック。スイッチが押されるとローラーの幅が広がります。動作中は LED が青色に光るようにしています。ローラー幅はスマホで調整できます。経年時はウェーブセクションに合わせます。コースを確認しながら調整することができるのでめちゃ楽です。一番狭いところで壁に当たらないくらいを狙います。ローラー幅が広がる LC 時も調整します。ローラーが引っかかるくらいを狙います。ちなみにローラーの壁の押し当てを強くしすぎるとサーボの動作が不安定になります。そのため壁に引っかかるけど押し当てすぎないくらいに調整します。これくらいがちょうどいいですね。調整したらこのくらいの変動になりました。そこまで大げさには動かないです。モーターを回しながら確認します。ノイズの影響でサーボが誤作動しています。パワーを送ります。これで OK。さすがに治らないですよね。治っちゃった。応急処置です。ソフトでの修正なのでもっとノイズが強くなったら無理です。走らせましょう。3.80 秒。ノーマルモーターなのでこんなものでしょう。スロー。1周目2周目。少し飛びますが強力なダウンスラストでコースに張り付きます。2周目はローラーが動作していないです。もう少し走らせて動作しない確率の方が高ければどうにかします。モーターを変えてスピードを上げる前に気になる点に対処します。上段のローラーに力が加わるとスラスト抜け押します。ローラーステが固定部から離れていることでしなっています。とりあえずローラーを1段にしたドーン。スロー。ちなみにモーターはハイパーダッシュです。めちゃ綺麗に飛びますね。ローラー動いていますか？別アングルで再走します。ローラー幅は広くなっています。スラストが浅くて吹っ飛びを抑えきれていない印象です。固めのスポンジをローラーステー台に貼ってスラストを強くします。5。飛び方変わった。スロー。
スラストが効きすぎて姿勢が乱れています。ローラーを一段にしたのもさらに乱れを強めていますね。小手先だったので新シャーシです。ローラーステイを根元で固定できるようにしました。スラスト抜けチェック改善されました。補助ローラーを追加しています。改良前は壁に当たっていました。補強部にスイッチケーブルを這わせています。これで追加のモーターノイズ対策になります。問題なく動作しています。5、いい感じ。2.67 秒。ハイパーダッシュモーターなので適したタイムです。安定性もグッドです。スロー1周目めちゃ綺麗。2周目結構飛ぶな。3周目ローラーの動作も安定しています。ウルトラダッシュモーターに乗せ替えます。5、コースアウト。スロー1周目2周目。ローラーが動作していません。サーボ用のバッテリーを充電してきました。コースアウト。スロー1周目2周目。ローラーは動作しましたが、リアローラー上段が壁に反発しました。ぶつかったリアローラーを1段に変更。上段のローラーがないと回転を抑えられません。LC で気づいたことがあります。ローラー幅が広くなるとローラーがないところが壁に当たってしまいます。重量物を左に寄せた影響が出ていますね。むしろグッドです。ブレーキを張れば突っ張りながらさらに減速もするようになります。作戦通りです。ローラーセッティングも少し変えています。5、なんか変な動きした。LC 出口でもはや止まっています。3.25 秒なのでかなりの減速が確認できます。ジャックナイフで吹っ飛びそうで安定しているのがいないです。気になるスロー1周目2周目3周目4周目。ローラーが安定して作動していてベリーグッドです。フロントで強いスラストがかかるのでリアが吹っ飛びかけますが、側面ブレーキで吹っ飛びを抑えています。スピードが足りないので足します。ドーン。バッテリー直列で 8.8V です。スーパースピードに期待ですね。5、これはモーターが終わりました。モーターチェック。チャチチャチしています。モーターを開けて中を見てみましょう。ブラシが折れています。コミュテーターも剥がれています。冬なのでモーターの熱で壊れにくいと思いましたが、どうやらあまり関係ないようです。ラッシュ系モーターだと電流が流れすぎでしょうか。ノーマルモーターに乗せ替えます。動作チェック。サーボが暴れています。ノーマルモーターだとノイズが出るようです。ノイズの影響がある場所を探します。モーターから遠ざければ影響を受けないです。近づけても意外とノイズの影響出ないですね。どちらかというとコネクターからノイズが発生している印象です。マイコン用のバッテリーがノイズを拾っていそうです。設計し直しですね。バッテリーも2つ目を無理やり置いて気分が悪かったのでナイスです。切りがいいので一旦ここで切ります。ハイパーダッシュで 2.67 秒とポテンシャルはあるので現在改良中です。それではまた、のし。